今日食べたご飯をサクッとアップするチャンネル、今日のご飯チャンネル、今日は京都三条河原町の、ラーメン横綱、京都ラーメンの、まあ、代表的な、ラーメンの一つでございますが、まあ、あちこちにチェーン店があるラーメン屋さんでございます。でやっぱりちょっと基本のラーメンなんですが、やっぱり飲んだ帰りなので、そうネギ食べ放題なんですよね、ここね。それがもうネギ高くてもずっと食べ放題なので嬉しい限りでございます。一応ラーメンショーにしておきました。一応やっぱり飲んだ帰りなので、あんまり食べたらあれなんかなと思って、一応ちょっとね、そんなことしています。麺が中細麺でいつもの感じでございます。こう横綱のこのスープ結構好きなんですよね。豚骨醤油ですよね、ここ確か。でこのネギがですね、食べ放題で、なんかね、このネギをいっぱい食べることによって、これネギをいっぱい食べることによって、なんとなくこうカロリーがゼロになりそうな気がしてですね、いつもこれぐらいがっつり入れていただくのですが、まあこれだけ入れてたらもうね、カロリーもゼロやし、なんですか、体にもいいのではないかなと。だから久しぶりに食べるとうまいんですね、ここね。なんかこれぞ、ラーメン、京都ラーメンといえばもうちょっと背脂ちゃちゃだったりするんですけども、やっぱりなんか結構京都人のソウルフード的になってる気がするんですけれど、皆さんどうでしょうかね。この薄いチャーシューも好きなんですよ。僕あんまり太いのよりも薄い方が好きなんですよね。で場所は、ここです。もうこの河原町のめちゃめちゃ寄りやすいところにこんなラーメン屋あったら行ってまうやろうという感じですね。ということで、今日食べたご飯をサクッとアップするチャンネル、今日のご飯チャンネル、チャンネル登録よろしければこちらでお願いします。毎朝7時7時にアップしております。いいねいただければとてもありがたいです。それではまた明日朝7時に。それでは、ありがとうございました。